森林プロデューサー山中慎一郎の森林哲学。新しい森林浴、地域と作る健康人材育成プログラム。小野渚著、学芸出版社。浜松市の図書館にリクエストをしたら買ってくれたので、早速借りて読んでみることに。私は本を読むのが嫌いなんだけど、浜松市で活躍する森林セラピスト、フォレストバロンの鈴木孝之さんに紹介してもらったので、YouTube ネタに取り上げてみようかと。